リバスデシルは、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体、コマルカでキローガに属する。ガリシア統計局によると、2010年の人口は1135人。住民故障は、男女同系のリベシレンス。ガリシア語話者の自治体人口に占める割合は96.07%。リバスデシルは、ルーゴ県の南部に位置し、 コマルカでキローガに属する。北はポブラドブロジョンと北から東はキローガと南はポブラデトリーベス、サンショアンデリオ、カストロカルデイラスと西はモンフォルテデレモスの各自治体と隣接する。自治体中心地区はリバスデシル教区のサンクローディオ地区。リバスデシルはモンフォルテデレモス司法管轄区に属す。 住民は7の教区の45の地区に居住する。自治体市長は、ガリシア社会党のミゲル・アンヘル・ソトエラ、ベガ、自治体評議員は、ガリシア社会党、6、ガリシア国民党、3となっている。リバスデシルは7の教区に分けられる。太とは、自治体中心地区のある教区。ありがとうございます。